皆さん、こんにちは。ティーンダーの脈ボキンです。うちの子と他の子の違い。まず、うちの子は、まあ、抱っこしてもね、親はもう、抱きづらいし、要求されない。はい。子供は泣き、嫌がられるね。まあ、スキンシップもダメ。剃ってもダメ。眼差しも、が合いにくい。難しい。あとは、偏食もよくあるね。はい。いろいろ、食欲がないわけじゃないけど、工夫がね、ちょっとね、バランスが悪いわけでもない。子供だと嫌いなものがある。こんな食感たまらなくて嫌だ。はい。歯磨き、帽子、腕まくりも嫌がる。やはり虫歯にならないか心配。あとは、いただをこねちゃうね。はい。砂水遊び嫌がるのはなぜか過剰に好むか。本当に寒いの苦手。多分、チクチクしてるの嫌だ。入りたくない。わがままね。はい。おんぶしても、しがみついてこない。これはね、ふわふわな感じですね。どういう風になるかわからない。しがみついていているのに、まあ、あとはまあちょろちょろ動き回ってもじっとしない。これ集団生活に入れるかな、心配です。落ち着いてほしいです。まあ子供はじっとしてってどういう意味か。あと気になるものが満載。はい。頭も体をよーくぶつける。これいろんなものがあって、はい。注射されても泣かないとか、人を叩くときバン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 叩く。これよくあるね。組み立てが苦手。はい。やはりこれ発達障害の原因。身支度ができない。あとはいつまで経ってもね、はい。イライラする。あとはまあ、すぐ忘れちゃう。片付けも変われちゃう。はい。音が苦手。音に敏感な人もよくあるね。いつどうやか、鉄砲かと勘違いする。いろいろですね。はい。触れる遊びも苦手ですね。はい。どうして体固まるんだ。嫌だな。プールも怖い。車酔いがひどい。それもあるね。おむつがなかなか取れません。これ、おまげにさらの嫌がり、笑っちゃうね。はい。生活にリズムがつきにくい。夜によく目を覚ます。これはあるあるですね。はい。これ、慣れるまで大変ですね。はい。というわけで、うちの子と他の子の違いでした。バイバイ。